皆さんこんにちは、ラケットハウスキングの桑田さんです。はい、今日はですね、水野さんからストリングが2種類発売になりましたので、こちらをレビューしていきたいと思います。はい、今回出たストリングは2種類なんですけれども、まず、こちらですね、こちらマルチファイバードライブ、比較的こちらの方のストリングは公営用の、ストリングになりますね。表面の方が八角形になっていて、ドライブ回転なんかはよくかかりやすいタイプです。同時期に発売されたヨネックスのブラストなんかよりももう少し柔らかさがあるように感じますね。ブラストが、マルチフィラメントの割にはちょっと固めなのに対して、こちらのマルチファイバードライブの方は、まあ、いわゆる一般的なマルチフィラメントのストリングでちょっと回転のかかるものというイメージでしょうか。モノファイバースピードですね。はい、こちらの方は、太さが 1.25mm で、中の芯が1本入っているモノフィラメントのものになるんですけども、感じとしてはヨネックスのサイバーナチュラルシャープだったりとか MS フォースなんかに近いタイプのやつですね。割と前衛の、弾きを重視されるようなプレイヤーなんかには向いてると思います。カラーも綺麗なオレンジ色ですね。こういう色は今までなかったので、はい、ぜひ合わせていただければと思います。はい、皆さんいかがだったでしょうか。比較的公営用のマルチファイバードライブと、モノファイバースピードの方ですね。こちらの2機種ラケットハウスキングで好評発売中です。カラーの方はもちろん白もございます。カラーはこのブルーとね、オレンジなんかもあるんですけれども、もちろんここはございます。お気軽にラケットハウスキングで、張り替えてくださいね。はい、では皆さん、この動画が面白いと思われた方はぜひ、チャンネル登録高評価よろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。